全人類史は今大変な危機にあります。それをあの方ゼウス様も分かっておいでです。神霊となり神代のようなあり方ではなくなった今もあなたたちのことを案じていらっしゃる。そう、あなた。もちろん魔種のこともね。なぜってそれはね、私たちにとってあなたたちは遠い遠い孫のようなものなのです。だから飴をあげたくなるし、頭を撫でたくなるし、髪をすいてあげたくもなる。ほら、いらっしゃいな。エウロペおばあちゃまが膝枕をしてあげましょう。